はい、皆さんどうも、あなた様どうも、おしんでございます。いつもとちょっと挨拶違うかなんか変な感じですけども、おしんでございます。本日もよろしくお願いします。もうね、いろんなことありすぎますよね。でもね、とにかくまあ元気でいただいて、まあ私のこうさっぱりした頭、もうほんとね、この頭もね、まあ大学生、ね、学生時代っていうのかな、ぶりぐらいに私はこの横をね、こう刈り上げたんですよね。これ何かというと、まあ、余談なんですけども、まあいつも言ってる美容師さん、ね、美容師さんがいるんですけども、なんか機嫌良かったんですよね。私とこう楽しくこう話してましたのね。あれと思った時にもうね、ザクザクザクってこう言ってたんですよ、片方が。あれいつもと違うぞと思ったんですよ。あーとは言いながら、あ、いいですよって言ってね、もうなんでいいですよって言ったかっていうと、もう片方言っちゃってたから、じゃあもう片方言っちゃってくださいってことでね、こんだけさっぱりしたんですけどもね、まあ不思議なことが起きますわ。本当ね。まあどうでもいいんですけどもね。じゃあですね、早速本日のテーマにね、行きたいと思うんですけども、本日のテーマですね、好きなことと、ね、ここ大事ですよ。好きなことと得意なことは違うっていうね、話なんですね。なんかこう、自分に響いた印象はしませんか？自分の中ではですね、まあ早速本題にね行きたいと思うんですけども、自分ではまあこれがやりたいなとかね思ったりすることってあるじゃないですか。でもまあ実際こうそれがその周りのこう周囲とか友達とか知人とか、まあ仕事場でも何でもいいですけども、そういった人からしたら、はい、いや好きなのはわかるけどさとかね、いやそれってでもなんか生かせないよね他のことにっていうかね、なんかこう周りにこう自分が好きでやってるんだけども、なんかこう、うんみたいな感じのことってありません？例えばね、そうね、私の周りだとね、なんか一番こう分かりやすいのが、料理得意なんだっていう子が昔いたんですよ、友達でね。で、おーそうなんだ、じゃあちょっと作ってよっつってみんなでね、お邪魔しに行ったんですよ、で出てきたんですよ、おーね、食べなましてもちろんいただきましたね。みんな黙ったんですよね。みんな黙っちゃったんですよね。あのね、料理するの大好きなんですよ、大好きなんだけども我流なんですね。お母様からも誰からも習ったことない、ただ単に料理っていうものを作るのが好き、それはもう才能ですよね、いいと思う。でも、なんか食べたら時にみんながうーんってこうなったんでね、なんかそういった感じなのかなと思うんですけどもね。ただまあそのどんどんね、今だと多分まあもっとねお上手になれてると思うんですけども、まあその時も嬉しかったですよ、もちろんね、作ってくれたのも感謝してますからね、嬉しいし、あだこうだ言うのはあんま良くないのでね、言わないんですけれども、まあ、ただね、その自分の中でその好きなこと、得意なこと、得意なことっていうのはまあ周りにも自分にも活かせることな感じがしませんか、ね、私はそう思ってるんですよ。でね、趣味っていうかね、自分の中でこう好きなことっていうのはまあ趣味という感じなんですよね。っていうことは、やっぱりこう自分の中でね、こう好きなことっていうのが得意なことイコールみたいな感じっていうふうにこうなりがちなんですけども、案外そうじゃないっていうことなんですよね、ここ結構大事なポイントですよね、自分自身を生かす、自分自身を生きさせようっていうね、時に結構ここね交差してしまう時ってあるわけですよね。ですから、ね、自分自身の中でも好きなことと得意なことはイコールではないっていうことを自分の中でこう認識しておくっていうこと結構大事ですよね。分からなかったとするじゃないですか。例えば自分がこれすごく好きで得意だと思って生かしたいと思ってるんだけど、どうしよう、生かせんのかなみたいな時、もうこれ簡単です。自分のことをよく知ってくれている人にまず相談した方がいいですね、
これね、結構案外やんないでいきなり自分が行けると思って飛び込む人って結構多いんですよね。でドガーンとこう撃沈することってありません？ありますよね。私も何度か自分でそういう人生の経験であるんですけども、やっぱりね、そうなんです、そうだね、そうすることによって自分にとっての趣味レベルなのか、それとも得意レベルで、ね、世の中のためにとか世の中のために、まあ、仕事だとかそういった自分の趣味以外のレベルで周りに活かせることなのかということですよね。それをぜひね、こう相談することによって自分の中でね、すっきりしてきますよね。こう生きていきますよね。自分自身がね、あの向き不向きってあると思うんですけども、で当然もう一つあるわけですよ。得意不得意もありますからね。あのね、向き不向きで言うと好きかね、好きじゃないかじゃないですか。得意か不得意なのかっていう部分が結構大事で、周りの、ね、ためにこう生きること、自分にとってもね、大事なことなわけですよ。でそれをちゃんとこう知るってことですよね。で自分自身を知るとですね、あの案外ね、できなかったことができるようになったりするわけですよね、うん、ただそこでこう感情的にまあがっかりしたりとか怒ったりカーッとなったりして、なんかこう自分の中でね、あの意見を取り入れないようになんかしてしまうとですよ、全く可能性は出なくなってしまうんですよね。で案外自分自身のことって分かんないじゃないですか。分かります、自分のこと。自分で、いや分かることは分かると思うんですよ。私も自分自身がどういうやつなんだってことぐらい分かってはいるんですよ。ただ自分自身で分かんないこともあるわけですよね。だからやっぱり人から意見もらうってことをするとですね、自分の中で案外こういろんな発見があったりするんですよね。ってことは何が言いたいかっていうと、自分の発見をすることによってどんどん自分のいいところも見つけられるってことなんですよ。で自分のできないことを一生懸命やってる時間よりも、自分が向いてるよ、いけてるよ、そこね、おしん、お前これいいじゃんって言ってもらえることの、え、そう？と思って、案外自分が見えてなかったところを教えてくれたことの方が実際はうまくいくことってめちゃくちゃ多いんですよね。周りの方が自分のことをよく知っているってことですね。これよく聞きません？よく聞くでしょ。人からね、ヒントをもらうっていうことなんですよね。そうすることで自分自身のね、計画や行動や人生の好転をしやすくなるっていうことのメリットがめちゃくちゃあるんですね。ですから自分の人生をもっともっとハッピーにするためには、やはり自分自身が好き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 だけでいくのではなくて、得意なことをどんどん見つけていこうよっていうことの方が案外楽しめていくんじゃないかということでね、本日のお話をさせていただきました。どんどんね、ご一緒にね、あの得意なことを見つけていけるような人生にできたらね、最高ですよね。このおしんチャンネル、ぜひともチャンネル登録、そしてグッドボタン、何卒よろしくお願いいたします。またね、次回もお会いできるよう楽しみにしております。本日もありがとうございました。このチャンネルでは、人生を好転させられるようなこと、そしてうつ病、借金、家庭崩壊を乗り越えてきました経験者の私の目線で、お話をさせていただいております。またですね、 SNS 等もやっておりますので、概要欄からぜひチェックの方をしてみてください。それではまたお会いしましょう。ありがとうございました。